なんと言いますか、得点で 9.80 で文句なしの優勝を飾ってるんですが、ケムさん、本当にこの人は力のある選手ですね、はい、力強い選手ですね。この上がり方がすごいんですよね。両手で十字懸垂、そして後転して十字懸垂から引き上げて、また新進神話の力倒立、はい、それでまだあるんですよね、これ十字倒立、力技の D 難度の連続なんですよ、はい、そして山脇からまた十字倒立、それからまた上水平指示、まあ、これは中水平っていうぐらいですけどね、それから落としてまた十字懸垂、力技のオンパレードっていう感じですね。そうですね、これでもかこれでもかって感じですね、はい、まあ、私なんかから見てましたら、この筋力トレーニングしてるような感じがしますね。そうですか、はい、最後はこれは新人の短い違いで行きたいということですね、はい、